第0第4競争。まもなく3番線を列車が通過します。南極にたどり着くには氷を割って進む。この先には2本のスクリューがあり、このスクリューを回すことで進むようがあります。そのためこれに持たせることで船を上下に動かし氷を割ります。
基地を目指し2ヶ月余りの長い航海に向かい水族館の営業時間につきましてご案内いたします。今で名古屋港水族館は5時、水族館の営業時間につきましてご案内いたします。左電柱第4競争、第4競争。今日も動画を見てくれてありがとう。おすすめの動画はこちらにもあるので、よかったら見てください。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ではでは。